皆さんこんにちは、岡田克也です。今日は東京16区船堀駅に来ています。先ほど来柴田勝之さんと一緒に街頭演説とビラ配りをさせていただきました。柴田さんは弁護士として弱い人の立場に立った活動をずっとしてきました。まあ、私は尊敬するのは首相教習所の教官もやっておられます。これはなかなか優秀でないと、そして見識のある人でないとなれない職業だと思います。その柴田さんが政治家を志して一つ一つ弱い人の立場に立って、そして裁判で戦うのだけではなく、しっかり仕組みを作って頑張っていこうと思っています。柴田さん、よろしくお願いします。東京16区総支部長柴田勝之と申します。日本に生きる全ての人が明るく自分らしく元気に生きていける社会を目指していきます。どうぞよろしくお願いいたします。頑張りましょう。頑張ります。